で、今日は本当さっき言ったように、コロナになっては初めての公演なんですね。で、僕はもうこれを主催したこのセンターとか岡山県、広島県になんか大拍手を送りたいなと思って、もう皆さんめっちゃラッキーみたいな。つまりどういうことかって言ったら、ここでもしクラスターとか発生するとですよ、絶対叩かれまくりますよ。税金使って婚活イベントやってクラスター発生させた、バカじゃないのか岡山県、広島県みたいな、絶対になります。だけれども、嫌と、ね、大事だと、こういう場をやるのは大事だと、しかもね、オンラインとかじゃなくて、リアルの場でみんなでこうね、ちゃんと顔合わせて、講演聞いて、一緒の雰囲気味わって、で、コミュニケーションして、それで出会っていく、それが大事なんだっていう、こう熱意が、こういうイベントにつながってるわけです。で、皆さん参加していただいて、そういう意味で言うと、もうめちゃくちゃラッキー。ね、で、しかもここにある人、多分やる気のある人ばっかり、行動力のある人ばっかり、いいですか？で、その上でですね、最初にこんな質問をしたいと思います。このコロナ禍で結婚への意欲高まりましたか？で、さっき言ったように、いいですか？皆さんは行動力がある人、超ラッキーな人たちですよ。ね、今からこう高まったっていう人を挙手してもらいますけど、普通だと、ちょっとなんか手を挙げたりするの恥ずかしい、ガツガツしてそうに見られて恥ずかしいとか思うじゃないですか。もうそんなんダメですよ。ね、もう私めっちゃ結婚したいんです、意欲高まってますって手を挙げたら、周りの人たちが、あの人めっちゃ積極的やんみたいな感じで進むわけです。分かってますね、僕の言ってること。はい、このコロナ禍で結婚への意欲高まった人、はい、いいっすね、それでも手を挙げないっていうのがいい。 まあね、はい。で、たまにこんな話をします。今日私が参加者として皆さんと同じそっちのフロアに座ってたら、僕ならどうする？まずすること、全員と連絡先を交換して帰ります。男女問わず、全員。今日多分、57名ぐらい集まってるのかな。男性30名、女性27名。全員連絡先交換します。いや、そんな LINE 交換したり、メールアドレス交換したりする時間ないよっていう場合はですね、全員に名刺を配ります。おかしい？おかしくないよね。大事だよね。次、何人かで飲みに行きます。例えばここ飲み行こうぜみたいな、同じグループで。岡山あれでしょ、5人以上で飲んだらダメとかルールないでしょ。大丈夫だよね。もう大丈夫だよね。もう飲み行こうぜみたいな、せっかくじゃん。で、もう誰かに今日プロポーズしてしまいます。で、一体どよってなるでしょ、どよってなるんですよ。で、そう言うとよく言われるのが、出会ってその日にプロポーズするとか、相手のことがよくわからないじゃないですかっていう声を未婚者の方はよく言います。そういう話をよく耳にします。だけど、相手のことなんてね、結婚したってね、永遠にわかんないんですよ。ね、相手のことを100%知った上で、それからさ、結婚しましょうとか言ってたら、永遠に結婚できませんよ。いや、30%ぐらい知って、50%ぐらい知ってとか思うかもしれませんけど、わからないことってすげえいっぱいあるわけだから、30%知ったつもりでも、もしかして5%ぐらいなのかもしれないし、で考えたら何も知らなくていいじゃんっていう話ですよ。で、じゃあね、今日出会ってプロポーズしました、結婚しました、失敗することもあります、しまった、相手間違えた、こんつもりじゃなかった、やり直したらいいんですよ、離婚すればいい。なんか婚活パーティーでいきなり離婚の話をするのも恐縮ですが、もう今の世の中、1年間の婚姻件数って60万件、ね、1年間の離婚件数って20万件なんですよ。慣らして考えると、3組に1組が離婚するような感じ。で、僕らが小学生の頃って、なんか離婚してシングル家庭とか言うと、うわ、かわいそうみたいな雰囲気があったけれども、今、普通でしょ。ね、だからもうやり直しはいいんですよ。行動して失敗したと思ったら修正してやり直していく。
それぐらいの行動力が必要だなというふうに僕は思っています。で、あなたが一番結婚できる可能性が高いのは今日です。今日、いいですか。あなたが今後の人生で一番結婚できる可能性が高いのは今日なんです。なぜかというと、これからの人生で今日が一番若いんです。皆さん、明日になったら11年取ります、ね、1年後だったら必ず1歳年取ります。いわゆる生物的な魅力というものはどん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 衰えていきます。低下していきます。例えば、まあ、子供を産む能力かもしれないし、生殖能力かもしれないし、筋力かもしれないし、体力かもしれないしと考えたら、今日が一番皆さん魅力的な日なんですよ。一番結婚できる可能性が高いのは今日なんです。だから今日もう確実にゲットしていく。で、しかも今日ここにいる人たちはこのコロナ禍の中でもね、ちゃんとここの会場に集まって、ね、なんか素敵な出会いがあったらいいな、結婚したいなって思ってる人たちが一発持ってるわけですよ、ね、ということはここの中で着替えたらもう即結婚ですよ。ですよね。そんな甘いもんじゃないとか、そんな簡単なもんじゃないと思うかもしれませんけど、そう難しく考えるからダメですよ、ね、呼吸するように結婚するみたいな、ね、結婚の呼吸一の方みたいな、あんまりウケねえな。で、いろいろ私もこういう場に呼ばれてお話をさせていただいたりとか、婚活をプロデュースしたりとか、今日は私のプロデュースじゃないです、今日は講師として呼ばれてやってるだけです。だからマッチングとかに一切関係してませんが、こういう、まあ、いろんな婚活をプロデュースしたり、こういう講演とかをさせていただいて婚活の現場を見てきましたが、結婚なんかマッチングなかなかできない人たちの共通点みたいなのがあります。で、これは婚活プロデューサーみたいな人といっぱい友達がいるんですけど、その人たちとディスカッションしてもみんな同じこと言います。で、なかなかその婚活イベントとかでこうマッチングできない人、マッチングされない人っていうのは遠くを見てるんですよ。どっかいい人いないかなって、会場見てどっかいい人いないかなっていうような探してるらしいんですよ。で、場合によってはですね、バーッと見て、あ、今日外れとかって思ってる人たちがいる。で、そんなこと思ってたら絶対にうまくいかない。で、大事なのはこう隣に座った人とか、もう今日はこのご縁を大切にしようって思って、今日はこの出会いを大切にしようと思って、一個一個の出会いを大切にしていく人がうまくいくっていうふうに言います。で、私はこの後でこう結婚はもう仕事みたいな感じで進めていきましょうよ、出会いとか恋愛とか結婚とかは、ね、仕事をやるみたいな感じで進めていきましょうよっていう話をしますけれども、例えば仕事をしてて営業先に行ってですよ、自分の何か買ってほしいとか、ね、プレゼンテーションに行くとか、まあ仕事上でいろんな人との出会いがあるでしょう。ガチャッと扉開けてパッとお客さん見た瞬間に、あ、今日外れとかって言ったら絶対仕事なんてうまくいかないでしょ、ね、相手がどんな人であろうが、ね、一生懸命プレゼンしたりとか、相手の話を聞いたりお悩みを聞いたりして、自分自社の製品を買ってもらうとかサービスを受けてもらうとか、そうやって仕事をしてるはずですよ、ね、仕事をする上では、ね、今日出会ったこの出会いを大切にしようとか、相手のお困りごとなんとか解決してとか、そういうマインドが働いて一つ一つの出会い、目の前の人を大切にするということができているのに、結婚とか恋愛になると、なんかどっかいい人いないかな、あ、今日外れとかいうのおかしいでしょ。で、今日は皆さんその出会いとか結婚を目的にこの場を、ね、に集まられていると思いますが、もしかしたらこの中に恋愛の対象となる人とか結婚相手になる人はいないかもしれないですよ、今日。だけれども、一生の友達になれる人がいるかもしれない。もしかしたら自分のお仕事の告
顧客に来る人がいるかもしれない。ね。そう思ったら、一個一個の出会いをいかに大事にできるかなんです。で、場合によってはそれが親友になるかもしれないし、お友達、飲み友達になるかもしれないし、場合によっては恋愛相手になるかもしれないし、場合によっては結婚相手になるかもしれないっていうアウトプットの一つなんですよ。大切なのは何かって言ったら、この出会いとかご縁とか目の前の人をいかに大切にしていくか、その積み重ねが重要だということだと思うんです。だから、まあ、今日4時半以降なんかマッチングがありますけれども、なんか遠くを見渡して、なんかどっかいい人いないかなっていうことも大事ですけど、とりあえず同じテーブルの人と仲良くなっていくとか、ね、コミュニケーションを密に取っていくとか、なんかそういうような積み重ねが大事ではないかなっていうふうに私は思っています。